濃厚なベッドシーン結構多いよ。私もああいうこと毎年そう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 大丈夫帰ってきて帰ってきて午後明けのゲイ系漫画紹介漫画編アキトリルの BL 漫画紹介イエーイ今回第3回はリルちゃんのただただ好きな作品、うんはい、しかも2作品に絞ってね、うん、紹介してもらうんですけど、うん、本当酷なことをしてしまったなと本当に2つにしか絞り込めないのが悲しくてもういっぱいあるのよ好きな作品いっぱいあるのよ言いたいのよでも、もうどこから選べばいいのかも分かんないしどうだろう直近で何回もこすったやつ直近で何回もこすったやつっていうのをねご紹介しようかなと思います、はいこちら本間明先生のうさぎ男虎男でございます。はい、こちら何とかかける何とかだとしたらヤクザかけるお医者、あ確かに、まあ、こう絶対に相入れない職業の二人ですね、うんうんうん、ヤクザのしかも組長なんだよ ね、 そうですね、こちらがね組長の野波さ ん、 波さんと研修が終わったぐらいかなぐらいの外科医だよね、確かね、そうそうそう外科医の宇津木先 生、 ねえもう見てもう宇津木先生がもう女の子なのかなっていうぐらい可愛いの。可愛い。だって最初さ確か宇波さんが怪我してて、それを助けるんだよね、宇津木先生が。道端でねうっかり助けちゃうの。うん、そしたら天使かな。宇津木先生って男性って分からずに立ち去る姿がウサギに見えたんだよね、うん、そうそうそう、しかもこの野波さん後ろにね虎のそうモンモンが入ってモンモンが入ってらっしゃって、うん、その虎がうずいた、うん、そう虎がうずいたそうそうおっしゃるでその後あれだよね近くの病院に行って、はい、ウサギさんを探しに来るんだよね、そうなの確かね、あまず言っとくとこれなかなかエッチしませんだからいいのかな、自分結構これすごい好きだった、うん、なんかさ、その少女漫画でもなかったよね、うん、少女漫画ではないね、ないし、うん、なんだろうな、まあ、これ日常ほのぼの系でもないんだよヤクザだしねヤクザだし、うん、でもなんかすごくラブラブしてない、そうなんだよ、野波さんさ、オラオラじゃないけどヤクザの組長じゃん、うん、優しくない、なんか優しい、優しいじゃん、優しい、もうね、なんかもう いつでもこの先生のこと食ってやろうっていうガオーって感じはあるんですけど、うん、途中でやめたりするよね、やめたりね、紳士なのそ う、 そうでこのさ、宇津木さんも結構さ、うん、弱気に思いきや結構行動派だったりしない、男気さんでもね、そのチューしたりなんだりしてる時も、うん、もうね、宇波さんがこうハーハーしてるのがねたまらなく可愛いんですよね好きだよね、もうね、私攻めが受けのことを好きすぎる様というのが一番尊いと思っておりますので私は宇津木先生になれないんだよね、まず道端で怪我して倒れてるヤクザを助けなきゃいけないから、酔っ払って倒れてるヤクザはね2丁目何回か大丈夫って言ってあげたんだけど、そこから恋は発展しなかった、しないね、飲み行くぞって言われたいい展開じゃん、意外といいね、全然怪我もしてなかったんだ、してないあと野波さん の、 弟子みたいな、なんか、うん、そのあなんて弟分っていうのかな、弟分の彼が、うん、その自分の親分の、うん、姉さんに当たるわけですから、あそうだ ね、 ねわざかそうだよ、ね、そう発情なんかしてはいけないわけですよ、そうでもねちょっとね宇津木先生にさむくってなるよね、なるよね、それもありがとうございますなんでそんな兄貴がそんな男なんかにとか言ってたのに、うん、だんだんね宇津木先生とね、うん、仲良くなって、うん、でそれにやきもちやくの奈美さんがすごくかわいいこれね紹介してもらって買ってね、うん、読ませてもらったんですけど、これ良い、うん、なんだろうな、BL
BL なのか。でもね、こういうテンションの BL が私はもともと好きなんです。ああ、うん、なんか BL っていう感じじゃなく、うん、なんか普通のヒューマンドラマ、ドラマみたいな、うん、ぜひこの本間明先生のうさぎ男虎男、あのリルちゃんの好きな作品、うん、作品にですね、はい、こちら自分もねあの読んでよかったと思いますので、うん、よかったら買って、うん、読んでいただければなと思ってま す。じゃあ続いて2作品目、はい、何でしょうか。はい、こちら、はい、かわいい瞳子先生の雫花びらりんごの香り、はい、こちらなんですね。あー好き、これ自分もうね好きって言ってくれてマジで嬉しい。初めてじゃないけど2回読んじゃったこれ。わかる、うん、あの読み返しちゃう。そう読み返しちゃう、うん、私もだからこれは何回もこすってるんですけどこれあのお酒のメーカーさんの営業マンの春菜さんと日本酒の酒蔵さんですね、はい、中川周作さんでしたね、うん、の2人の話なんだよね、はい、でここは帰国子女なんでね春菜さんがね。そう春菜が帰国子女かちょっと突飛なんですよ。そうでお酒が一切飲めない飲めない、そうなのに日本酒の酒蔵に営業に行かなきゃいけない。そうあの一目惚れするんだよね。そうなの、もともとゲイだからね彼は。あそうこの子はゲイなんですね。ゲイでこっちはノンケンさんなんですけど、うん、一目惚れして、しかも、うん、結構初っ端に告白するよね。もう会った瞬間にバコンとそうとつってもう一目惚れしちゃったんだみたいなこと言って、うん、はぁみたいな感じになってね。めっちゃこの攻めさんがね、うん、なんていうのかな、まあ、寡黙攻めでもあるんですけども、ね、割とぶっきらぼうぶっきらぼうだね。言葉足らずだし本当にね大事なこと言わないのこの人。でもね、うん、だんだんかっこよくなるわかる。最初で私嫌いだったのか、もうこんな男いやって思った私この攻めの人見て。ちょっとイライラするよね。イライラする。あのだし周作さんのことかっこいいと思うけど絶対に付き合いたくないと思って、いまだにオッケー。春菜がかわいそうだったもん。かわいそうかったけどそれでもねへこたれへん。そうなの、この帰国子女もうメンタルマジつかるっすよ。あの一巻の最後らへんかな、うん、2人がねあの送ってつくようになってからの、うん、結構束縛がね。そっからね本人も言ってんだよね周作さんはね。俺は執着が強い強いよ。いやけど意外と周作さんここ2巻3巻だと結構さ、うん、エッチシーンがね、うん、ふんだんにあるわけじゃないですか、もうね濃厚なベッドシーン結構多いよね。結構初上かでらっしゃる、うん、そうだ ねこの春菜さんがやっぱりお誘いしたりするんだけど、うん、その時はなんかはぁみたいな顔するくせに、うんうん、くせにやると結構ね好きなんじゃん好きなんじゃんってなる。あの意外とちゃんと耳元で言ってみたいに言ったらちゃんと言ってくれるんだよね。欲しいものはあげてるあげてうまいなと思うこの人本当に。周作さんが酔っ払った時があって、うん、酔っ払って記憶ない時に春菜のマンションに行ってエッチする、うん、あの話とても可愛いよね。可愛い可愛い本当に可愛いあの話意外と好きだった。いや私もああいうこと前だしそうそうそう大丈夫帰ってきて飲み始めた時はなんか、うん、うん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 って感じだったんだけど、飲み進めていくうちにはあ大変ってなっちゃう。この周作さんの夫が、うん、あの中川春菜さん、春菜ちゃん、同じ春菜ちゃんなんで、春菜ちゃん可愛いんだよね。可愛い可愛いの。最後までただいい子なんだよね。いい子本当にね、うん、素敵な妹さんで、ここの私はねお父さんが好きなんです。あお父さんおじいちゃん、おじいちゃんだ、うん、そうそうそうおじいちゃんがねおじいちゃんがね可愛いよねおじいちゃん。可愛いのよ、もう頑固じじいなんですけど。なんかここのね、酒蔵から、うん、お酒を卸すために営業店行ったんだけど誰もね、OK してくれないと。 そんなおじいちゃんがね、うん、どこで落ちるの。あ、将棋で落ちた。将棋で落ちたよね。将棋がね、春菜が将棋が良かった時代だったから実はね、強いってので、あのね、そっからもうね将棋仲間になってね、ちゃん確かおじいちゃんに無の字って呼ばれていて、うん、無の字
将棋って言って、そう、かわいい頑固じいちゃんだったのに、そう、あのなんかハートとかなってんだよね、そう、かわいいって思って、なんかね、あんだけさ、最初はなんかあの塩とか撒いたりされてたから、そうそうそう、嫌われてたの、このおじいちゃんがこの子が嫌われてた、塩が入ってる入れ物ごと投げられてた、ね、投げ物が OK ごと投げられてたから、そうそうそう、大変だったんですけど、そうそうそう、将棋からかな、絡みやすくなって、うん、その後はもう大好き、むっちゃんのこと大好きだよね、あの河合徳子先生、おじいちゃん好きだよね、これ絶対好きだよね、うん、おじいちゃんに厚みがあるもんあるあるある、めっちゃ可愛く描いてくれるし、可愛く描いてて、うん、妹も可愛いし、おじいちゃんも可愛いし、そうだから、この家族みんな可愛いんだよ、ね、本当に、なんかね、このむっちゃんがものすごく前向きなキャラクターだから、うん、結構その彼が抱えているこう孤独みたいなのがさ、うん、なんか結構グズグズして、なんかうって思ったりする時あるんだけど、うん、あの話のテンポを生んでくるのはこの春菜の動きで、そうだね、あのとっても前向きな動きをしてくれるからね、見やすいんですよ、そうも、サクサクサクとサクサクいける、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 しかもなんか幸せな気分になる、そう、ほっこりして、うん、今日もよかったって、ま、パダってやってまた見返った私あのシーン好きなんだよね、朝ちょっとキスしてから出かけるって言ってんのに、うんうんうん、朝からえらい濃厚なキスをして結局突破じまっちゃったんだよ、なぜだよ、俺はいつだって本気だから軽いキスなんてできないって言ってそれであの遅刻して妹に2人で怒られる、怒られるっていうね、あれ好きです、そうけど酔っ払った時だけちょっと遊びのキスみたいなのができるんだよね、確かにできるじゃんみたいなこと言ってそう結構面白いよね、うん、本当にとってもねご利用くださる作品でございます、そうなんです、これ雫花びらりんごの香り3巻でね、3巻、はい、1巻でもまあまあ終わってる、うん、で続きが書いて2巻があって、そうそうそう、またあのそれでも終わろうと思えば終わるけど3巻まで書いていただいて本当にありがとうございます、うん、ありがとうございます、こちらになりますのでね、これは電子版でもあります、ありますのでね、はい、ぜひ買って読んでいただければなと思ってます、はい、じゃあ今回ね第3回のギルちゃんのただただ好きな作品を紹介する、うん、しかも今回のね3回でひとまず一区切りという形にはなっちゃうんですけど、はい、うん、まあ、ギルちゃんの中でもストックがまだまだあるというか、いっぱいあるんで、団長の思いで決めた作品が今回なんですよね、はい、なので、うん、あのぜひまた呼んでいただけたらいい思ってなのでね、今回リルちゃんがいいなと思ってる方とかね、リルちゃんと賛同したって方はコメントに書いていただいたりとか、そうですね、あの河合徳子先生とか、うん、あの本間明先生の作品がとても好きだとか読みたいなって思ってる方とかね、いらっしゃったらコメント書いてくれたりとか、うん、グッドボタンを押していただけたりとかね、それぞれのね、あの作者の方の作品をぜひぜひちゃんと買って読んでいただけたらなと思うんですよね。データ版ですぐ買えちゃう、はい、すぐ買えちゃうから、ぜひプロパーで買ってください。そう本当に中古じゃなくてちゃんと新品で買って本だとしたらね、はい、けどデータ版ってあの中古とかも何もないから、うん、もう買うだけで多分ね作者の方に多分きっとねバッタ行くと思うので、はい、ぜひね買ってすぐ読んでいただければなと思います。ぜひもうすぐ iPhone で読めますからAndroid でも読めますからあのね、ギルちゃんの YouTube チャンネルもチャンネル登録していただいて、 SNS もねフォローしていただいて、でこちらのねナイモンチャンネルさんのグッドボタンとかチャンネル登録もしていただいて、ついでに秋のね SNS のフォローもしていただければ嬉しいなと思いますので、うん、よろしくお願いいたします。じゃあまたね